皆さんこんにちは。羽崎彩乃役の大和田ひとみです。新垣なぎさ役の島袋みゆりです。この番組モリバド始まりました。モリバド、モリバド、前回ね役所を考えて決まりましたが、第2回始めていきたいと思います。今回私たちはここ渋谷にあるウィンザーラケットショップさんにお邪魔しております。ここです。ちゃったよ、外出てきちゃったね。来ましたね。もうすごい、あれをね、あれを買いに来たよ。買わなきゃいけないですね。バドミントンに必要なものがこちらで揃うわけですよ。で、先日スタッフさんたちとこう、体験させていただいたんですけど、その時バドミントンのラケットお借りしたりとか、ちょっと簡易的なものでやったので、自分のものを揃えたいっていうことで、ね、ラケットシャトルシューズなど揃えるべく、お邪魔しました。ねえ、もうね、形からね、もうだってさ、衣装もさ、こんな運動めっちゃできそうな感じですから、もの揃えていきますよ。はい、それでは早速行ってみましょう。はい、すごい、こちらですよ。すごいね。こっちが、いろいろある。こっち、どっちですか？めっちゃラケットあるじゃん。ラケットある。はい、ではバドミントンを始めるためにまず道具を揃えようということで、今日はウィンザーラケットショップの石毛店長にアドバイスをいただきながら選びたいと思います。石毛店長、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まず何を揃えたらいいんでしょうか？そうですね、まずはラケット、シューズ、それからまあウェアとシャトル、こちらが必要になるかと思いますので、よろしければご案内いたしますので、はい、早速よろしくお願いします。よろしくお願いします。ではこちらシューズを見に来ました。こちらです。店長、いろんなの、いろんな種類ありますね。そうですね、まあ、バドミントンシューズのコーナーなんですけども、下から、少し初めての方向けのシューズから始めて、上に行くほど、まあ、少しレベルの高い人が使うようなシューズの並び順になってますね。なんかシューズでも選び方とかあるんですか？そうですね、基本的にはやっぱりお好きな、ね、デザインとかカラーとか、まあ、そういうところで選んでいただいてもいいんですけども、最終的にやっぱりフィッティングをしていただかないといけないので、足に合ったもので、なおかつ色が気に入っていただいたものがあれば一番よろしいかなと思うんで、もしよかったら後でフィッティングとかご案内しますんで、ぜひよろしくお願いします。なんか色とかもさ、すごいなんかグッド、これビビッドな、これ可愛くない？紐が蛍光カラーなの、ちょっとめっちゃ惹かれて。結構蛍光なの多いのって何か理由があったり？そうですね、バドミントンはテニスと違って結構カラフルな、ウェアもカラフルなものが多かったりするので、シューズも結構カラフルなものはかなり多くはなってますね。一番上のだけ結構なんか周りと毛色っていうか材質が違う感じがするんですね。そうですね、かなり軽く作られてたりするので、軽いんですか？はい、ちょっと比べよう。確かに、軽いかも。あ、軽いです。どうですか？あ、ね、こっちの方がさ、サイズ大きいのに、あ、軽い、同じぐらいな感じる。なんか店長、おすすめなのとかありますか？そうですね、ぜひ後でじゃあゆっくり足を測った後にご案内させていただきたいと思うんで、分かりました。はい、じゃあそろそろラケットを見に、ご案内させていただきたいと思います。あれですね、はい、お願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。